堤真一、岡村隆史じゃなくても。あさって公開の映画決算忠臣蔵の主演堤真一さんと岡村隆史さんが大石蔵之介ゆかりの地京都を人力車で練り歩きました。そしてその後行われた舞台挨拶で感想を聞かれた2人は、恥ずかしいだけですえ、そんな言わんといてくださいよ。晒されてる感がすごかったですねでも乗り心地はすごいいい、うん、よかったです、ね、よかったですね。拡声器使わずに横でなんで男同士でこんな密着して別に竹内優子さんでも石原さとみさんでもええのになみたいなことをブツブツ堤さんが言ってはりました